七輪、よーくお聞きなさい。この柵の外には決して出てはいけませんよ。柵？そうよ。この柵の外はとっても怖いところなのよ。ごらん、あの岩山にはウオーという狼がいて、いつも柔らかい羊の肉を食べたいと狙っているんだよ。変なの。どうして？だって羊なんて毛がもちゃもちゃ生えてて食べにくいよ。クローバーの葉の方がずっと美味しいのに。ところが狼は羊を食べるのよ。うおっ、